この辺りは意外と暖かいんですねこの付近だけ火の精霊の力が強いらしいのまた山を登るからちょっと休憩しておきましょう。ゲーまた登るんかいなあら、もうバテたのそやかてオフィリアさんもここからすぐやって言ってたがなこの私が不平も言わずに頑張ってんのよ男ならしっかりしなさいようるさいわい男女みたいなお前に言われとないわなんです ははい、はい、夫婦喧嘩はいいからいいからシゃワいあっそういえばレオンはどこ行ったんやさっき水を飲んでくるとか言って湖のほうへ降りていったぜ1人で離れるのは危険だなこの付近には危険な魔物はいないから大丈夫だと思うけど。 家族か君はさっきからそこにいたの一人なの両親とか誰かと一緒じゃないのお父さんもお母さんも 死んじゃったからそうか僕と同じだねね,ねえもしよかったら僕たちと一緒に行かないかいどうしていいやほらこんなところに女の子が一人でいるなんて危ないし僕たちなら仲間もたくさんいるからえ 名前はリアン。 可愛い女の子、どなでナンパだなんて人聞きの悪い。レオンホンドレッジュやつ人のことをさんざん言うときながら自分だけ抜けがけしよってかみそごろだはだからナンパじゃなくて一人だと危ないから一緒に行こうって。世間ではそういうのをナンパというのさ。十八にもらって女性に声一つかけられんではと心配していたが。 これで安心できるというものだ青春よね若いっていいわだからリアンからもなんとか言ってやってよどうしたの別に私たちに気兼ねしなくてもいいのよ触らないでリアン嫌われたもんやな うるさいわねまあまあ、リアンちゃんもまだ緊張してるのよねそれよりも、ねね、ここも魔物だらけちょっと目を離してるとこれだもんね本当困ったもんだろねぇ何かにおわないえ酒くそー 魔物がお酒なんか持ってるんですかオフィリアさんえってあのおオフィリアさん私が溜め込んでたお酒を盗み出してオフィリアどうしました全員ぶっ殺すあ切れた…切れたんだ、ね、お酒のことになると。 人が変わるのは昔のまんまだな温泉の前に大掃除やねリアンは危ないから後ろに下がってて we Thank <laughs> you. お疲れ様あ、まだその辺に手つかずのお酒が転がってないか注意してね酒飲みの執念かくの五としてじゃあうちの温泉宿に案内するわね